やっはろー、どうもこんばんは。アニメリアク職人ことマジャルギニハマーです。はい、現在2024年の6月3日月曜午前2時27分ですね。はい、ということで鬼滅の刃柱稽古編4話、そして今無色転生2、20話ですね、見終えてアップロード、もう一回見ながら感想あらすじをまとめましたので、ここからはじいさんばあさん若返る9話ですね。アベマ TV で見ていきます。はい、先に軽く自己紹介。自分の本業は大道芸人であり、パフォーマーです。ナイトスクープに依頼者で4回、月曜から夜更かし目覚ましで生放送世界丸見え、テレビ直送部など、テレビ30本以上出演。2022年には深田恭子さんと CM 共演まで果たしますが、現在もコロナの影響で全く仕事が戻らず、ほぼ無収入状態でアニメリアクターやってます。リアクター的には多分投稿本数日本一。間違いなく日本一が再生数の低さ、チャンネル登録者数の伸びなさ、これにずっと苦しんでますが、1日も休まず動画投稿を続けてます。ぜひとも応援お願いします。はい、以上アニメ、はい、では行きましょう。なおアニメ本編は流れませんのでご注意ください。またわけのわからないので広告入ります。申し訳ないですが、それを我慢しつつどうでしょう、もしくは普通に視聴いただいた後リアクションだけ確認でお願いします。行きます。 3,2,1 スタート。ダサコダサコで森塩こういうのなんていうんだっけな、なんか人の顔に見えるやつなんていうんだっけな。かわいい。ばあさんのカバンにはいつも数珠が入っている。ちょっと検索、なんか模様が人の顔に見える、これなん現象名あったよな、シミュラクラ現象、シミュラクラ現象。はい、このアニメうちのおかんも見てますね。自分が勧めた結果見てます。で、前回ね、あの出てきた貝皿味噌焼きだっけ、貝皿焼き、あれすぐ作ってもらいましたからね、生配信で食いました。あれうまいですよ。うちのおかんあのために貝皿ちゃんと持ってますからね。言うてもあと1ヶ月で春アニメ終わりやで。早いわ。今月からね、平川市だったかな、あの田んぼアート始まるのね。じいさんばあさんと夏祭り。ああ、はじめさんね。農家継ぐんかな。もう
ね、二人を見ててね。翔太のことね。全然明日空いてるけど。兄貴何だっけ、翔太の兄貴って。加速化してんのか。見てんちゃう二人。あ、やっぱり。さっきので告白、うん、もう好きやっちゃえよ。あ、ザインです。数年前、あのフリーレンね。よ、読み、読みや。あ、夏祭りのことか。これは数年前ね。むす。アケミは東京に行った長女やね。ボン。あれミロのお母さんで楓さんやね。吉明と最高気温記録。あれで読みやと思うかい。宵宮で。さあ、宇治もあさって赤田祭りですからね。一人か。顔に出たな。
祭りは雰囲気やからね、雰囲気だからね、あれもんは。腹巻き部屋。猟友会のベテランやったんや。あ、こんなでかかったんかい。花火は女子高生じゃ人気。ね、あと何日？夢やんね。何神社だかこれ。
なのか。7日か。なあこれ、天秤。あれ消えた。ということは同じぐらいの寿命になったっちゅうことか。これうふふふ言ってる。15分ぐらいか。サトシね。若返り伝説か。
処理、ここに血管が。あ、デートしたかったやな。ああ。あ、チョコバナナいいな。よ、あの、夜店で一番好き。おお本当どうかしてる。夜宮の一週間後。おお、ああそうそうか、一週間ね、一週間。So it together. 土地神様の声誰やろ。宮瀬真理子さん知らんな。ラセラーラセラーラセラ字が動くよね。じいさんばあさんの日常。はい。うん。まあまずはまああの稲さんはね、とりあえず、ダサ子が怖いということで、まあ森じょうしたりなんだかんだしてね、夜は寝られへんということで、じいさんの腕枕を買ってね、勝手に腕枕して、朝。じいさんは左腕がしびれたと。正蔵さんね、非常に可愛らしかったですな。で、次が何やったかな。次何や、あれか、リンゴの苗を、はじめさんからもらったって言ったかな確か。あ、で、ばあさんはいつも数珠を持ってるみたいな話があって、でその苗を、美濃ちゃんがね、育てたいと言い出した。あれいつやったっけな、おじいちゃんとおばあちゃんにその農業を一緒にしてる姿が好きやみたいな、あれいつ言ってたっけな、ちょっと忘れたけど、でなんかその憧れの人に、なんつったっけ、なんか憧れの人だけが夢を追ってんのもとか言って、翔太がブラクションと
で、苗を植えるのを手伝ってくれた。で、まあ、これが大きくなる頃には私たちもおじいちゃんおばあちゃんになって、なんかそのまあ村の過疎化が進んでるみたいなことをね、言ってたけども、やっぱ過疎化って進んでるのかな、分からへんけど、田舎の過疎化ってね。で、まあ翔太くんもその時は見に来てねみたいなこと言ったけども、あ、ちゃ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 、翔太が見に来てもいいかなって言ったよね。まあその頃には、結婚してもてるかもしれへんけどみたいなこと言ったけどね。もう待ってる、あの待ってるって言い方よかったね。あれは告白みたいなんだけど、もう付き合っちまえよって、あの多分見てた皆さんみんなが罪になったでしょう。そしてヨミヤがね、数年前かな、あれって廃神社だったんか、廃神社ではないのか、無人の神社っぽいけどね。だから管理人のいない事務所みたいなことかな、ちょっとわからへんけど、そこでまあ読み屋をやりたいなっていう、稲さんの言葉、まあそれで実現させたってことかな、読み屋を。でまあそこで浴衣を美濃ちゃんが着て、おばあちゃんはって言ったら、そんなもん持ってへんわってことで、あ、ちゃちゃ、美濃ちゃんに着せた浴衣が、明美さんがね、東京に住んでた、あ、どこだっけ、武蔵小堺、ちょっと忘れたけど、なんかそこ住んでたな、長女ね。でおばあちゃんの浴衣は楓さんに用意してもらったっていうことやんね、たぶん。まあそれにね、肖像がウォーってなったけど、で、一緒に祭り行ったものの、肖像はまあそのじいさん組合みたいな、分からんけど、でまあ飲んでたと。でまあ稲さんはまあそういうのは自分の人生、自分の幸せよりもという覚悟はしてたもののみたいなんで、非常に寂しそうだったけどね。まあそこに肖像が来て、まあいい感じになったって言ったらいいかな。でそっからは射的かな、で熊のぬいぐるみの鳥居の、あのおっさんおもろったな、敵屋のおっさんね。で一緒に縁側に座り、まあその寿命の話になったん か今のところ謎なんが、あの砂時計が一体何なのかと、その二人ともその夢、まあ寝て、まあ寝てる間ね、夢の中で、砂時計触れてるけど、あれは自分の意思でできるってことでええんか、その砂時計に触れたりすんのって。でまあ肖像自身もその謎の声を聞いてるって言ったらね、寿命の話かな。まあ稲さんは1週間やって言ったけど、肖像は今年いっぱいは大丈夫だって言ってたもんね。でそこにまあその土地神様というのが急に現れたけど、二人がこの神社を、きれいにしてくれたおかげで、まあこういう読み屋が開けた、そのお礼やってこと言ったけども、まあいかんせん小さいから、もう分け与えるしかないということで、肖像が半分分け与えたと。これはだから半分分け与えたってことはもう同時ぐらいに二人はっていうことになるのかな。最終回あたりでそういうシーンが来るんやろうか。でもなんか前にあの誰だっけ、次男義明の次男、下次男、しおりのお父ちゃん、名前はずだな、義明と、飛んだ、次男の名前飛んだわ。まあまあええか、稲さんの方が長生きするって言ってなかったっけ。そのほんまに体が健康体で20代そのものやから言ってなかったっけ。ほんで確かあの稲さんは一人だけ残されるの嫌やって泣いてたシーンがあったと思うんやけど、なかったっけ。まあまあええか。となるとなんでそうなったんかな、残り1週間とかに。でまあまとりあえずね、じいさんが分け与えたことで1週間後ね、まあ生きてたってことだったけど、まあそれまでしおりとね、あのさとしの話も良かったね。せっかくよ、あの夜店、夏祭り誘われて出てきた、まあ多分デートな気分で来たよね、しおりは。ところがどっこい、ただの歴史を語られただけで、もうプーンすか。
うん、まあ可愛かったけどね、結局食べてたしね、チョコバナナね。じいさん今夜は赤飯でええかってね。あ、まあ、じゃあ赤飯でええかは肖像、あ、肖像じゃん、あの翔太と、あの、あそこや、美濃のシーンやね。でまあまあ最後にはまあね、もう今後はもう寿命の話なんかせんとこうやったけども、うん、ちょっとジーンときたね、あの、うん、伊根さんの泣きには。まあそうやし、どういうオチになってくるのかね、もう全然分からへんし、まあまあ楽しみですね、ほんまに。まあ最終回むっちゃ泣けるんちゃうかなこれ。はい、ということで、じいさんばあさん若返る9話でした。よかったらチャンネル登録、高評価、また応援コメントなどよろしくお願いします。はい、ここからは1分ちょいで自己紹介するんで、興味ない方はここで切ってください。はい、自分はこのように世界で唯一の技の持ち主であり、この本の著者であり、大道芸人であり、そして子供向けのパフォーマーをやってます。普段やればできる諦めない伝えたくて、主に保育園、幼稚園、小学校、子供会などでパフォーマンスをしてますが、現在コロナの影響で約4年4ヶ月にわたって仕事が全くない状態、貯金と節約生活だけでなんとか生き延びてます。そんな自分の本業を知って、ぜひ応援をしていただきたいんで、説明文にある URL をクリックしていただいて、できれば本業のチャンネル登録、応援もお願いいたします。そして福田京子さんと出たこの CM の URL も載っけてます、ぜひ見てください。アニメのリアクションその他もろもろスタートした今日で1530日目、長いです。ただこのチャンネルもっと長い、2009年4月の24日、パフォーマーのチャンネルとしてスタートしましたが、コロナの影響で一気に仕事がなくなり、いつの間にかこのチャンネルでアニメのリアクションをスタートしてしまってからの約1年5ヶ月分、推定2000本以上、2021年8月18日までのリアクション動画、自ら手で削除させられている地獄味わってます。なんとか乗り越えたものの、今もずっと地獄、冒頭でも言ったように再生数、チャンネル登録者数全く伸びず、もうずっとしんどい、やめたい、言い続けてますが、それでもなおやればできる諦めない伝えたいと思って、一日も休むことなく気合と根性だけで動画投稿を続けてます。ぜひとも応援お願いします。以上、アニメリアクション人ことマジな時に浜田でした。最後まで ご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。それでは失礼します。